はい、こんにちは。こんにちは。どうもお久しぶりです。天の声です。はい、天の声の声が聞こえるっていうことは、学力テストの答案の返却ですね。まず、返却していきたいと思います。まず浅沼くん。はい、浅沼くん。はい、返却です。はい、はい、堀さん。はい、はい、返却です。はい、大谷くん。はい、ありがとうございます。はい、じゃあ、答案結果開いてください。あ、見えないですよね、これ点数これ何点満点ですか？全部100点満点です。で、ごめんなさい、算数だけ、105点満点になってます。算数じゃないですよ、これは。問題が難しすぎてるね。算数100点満点、100点満点ってこれはやばい。もうやばい。平均点、平均点、平均点、平均点は、平均点はそれ言っていいんですか？ダメだ、ダメだ。やだやだ、点数乗せるのやだな俺。学力テストって言ってるんで、一応点数を公開しようかなって思ったんですけど、やっぱりお三方のそのプライドというかですね、そのプライバシーの観点から、はっきり見せられるか見せられないか、もし見せられないんだったら、やっぱりここはこう楽しみに待ってた人たちもすごく申し訳ないと思うんで、しっかりと謝ってください。じゃあちょっと行きますか。じゃあ点数公開してもいいよっていう人。じゃあ3人で納得してもらえるような謝り方に謝ってください。はい、謝ります。悪いことしたんです。謝罪。はい、この度は、学力テストの点数があまりにもよろしくなかったので、点数を公開することをができません。すいませんでした。はい。ちょっと天の声がちょっとまあそれぞれの面白回答集みたいな感じで今回進めていければなと思います。で、まずはじゃあ英語から振り返ってみましょう。まず問1ですね。これまあ普通に中学生のレベルです。1月から12月まで。1月から12月までを英語で書いてくださいと。これ普通に中学生の中間テストとか期末テストとかで出てきそうな、まあ至ってシンプルな問題でやったんですけれども、堀コーチにこんな回答。全部書けてるからすごい。一応全部書けてます。一応全部書けてるんですけど、ちょっとまあスペル間違いが、でもなんか全部合ってそうだよね。だって B が V だったら正解ですよね、これ。まあスペル間違いがちょっとあるかなぐらいな。惜しいな感じです。まあでも言えるんで、会話はできますね。そうですね。そういうことにしておきましょう。で次大谷コーチの6月。6月。ジューン。あれ引っ掛けでしょ。ジューン。名前じゃん。ジューン。問い2番いきます。次の言葉を英語にしなさいっていうのは丸1から丸8までですね。浅沼コーチですね。面白いのあった。特に8番は天の声が好きです。はい、
八番ブリーズ。長くてもいいじゃないですか。そこだけ確かに。ブリーズ。ちゃんと卓球はって。卓球はみんな合ってました。さすがにさすがにそこはみんな合ってましたね。次堀コーチの八番の夢ですね。はい。フューチャーフューチャーって何ですか。フューチャーってこれ未来です。惜しい。フューチャー未来一緒だからな、未来も。次、大谷コーチですね。7番ですね。7番、世界はワールド。ワールド、はい、大谷コーチの世界は、はい、ワールド。ワールド、ワード、文字、ワード。なるほどね。手の声、これ好きです。ありがとうございます。拾ってくれて。でも、あの3番の100っていうのを親子じゃあってたんですよ。ワンハンドレッドなんですけど、親子うちワンハドレッドになってるんですね。わかんねえもん。ハドレッド、惜しい。先生のことが気になるんですよ。先生のことが気になるんですよ。先生のことが1やって何や。これ多分大谷コーチはあのティーチャーって書こうと思って、あ、ティーね、ティーチャーカタカナカタカナになって、もうこれは論外です。難しいよ、チェアスペルで書くの、チェア。どんどんで、次、はい、問3いきます。問3、次の単語を日本語にしなさい。まず堀コーチですね。一番ちょっと言いたいのが、ちゃんとこう受け狙いなしって言って、あと分からないからってボケとかいらないんで、受け狙いなしって絶対に真面目にやってくださいって言った、のに堀コーチはこれふざけました。はい、ふざけてないです。9番堀コーチの9番問い、堀コーチの問いはストーリーって言われます。トイストーリー。これ絶対ふざけた。これ絶対ふざけた。これはふざけてない。絶対ふざけた。まあ、いや、堀コーチ惜しいですよね。すいません、これはふざけました。申し訳ございません。確信犯。わかんなかったんで。堀コーチ惜しいんです。4番フロッグ、これカエルなんですけど、肩、フラッグですね。惜しい、いい線いってるね。はい、5番パンって書いてあるんですけど、これブレッドって言います、パンは。ブラッド。ブラッドは何？ブラッドは血です。血です。10番グルーですね。堀コーチは青ってこれブルーです。何？ちょっと接着剤です。グルー。あ、そっち？ブルーか。はい。親コーチの回答ですね。親コーチ、まあ、テスト中ずっと二択とかっていろいろ言ってたんですけど、多分この問いさんの8番ウォーターメロンでこれ迷ってたんですね。はい、はい、ウォーターメロン、スイカメロンって書いてあるどっちか、これどっちか、消去法で消そうと思ったけど消し忘れたって。英語はこれで終わりにします。はい、次、国語いきます。国語、はい、問1、まあ、次の語句を漢字にしなさいっていう形で、全部で8問あったんですけど、堀コーチ素晴らしいです、これ。堀コーチの回答、ほぼ正解です。素晴らしい。県っていうところまで防水引っ張ってあるんで、県がなかったのがちょっと三角なんですけど、その他は全部正解してます。で、次、大谷コーチですね。大谷コーチも、まあ、頑張ったのかな。でも、責務、多分これ分かんなかったんだろうだと思うんですよね。ムーのところがめちゃくちゃしやってなって、こうごまかそうとしてる感じ。でもちょっとね、これなんとなくイメージつかんだから、そういう風にまあぐちゃぐちゃってしてごまかそうとしてる。浅沼コーチの耳鼻咽喉科を受診した。耳鼻咽喉科受診して、全部出たの受診だ。
なってますからね。何のことか分かんない。これ面白かったです。最後ですね、問い4、次の漢字を日本の読み方に直しなさい。まあ、人調とか、まあ、要はなんていうんですかね、日本語にしてくださいっていうことですね。で、浅沼コーチですね。浅沼コーチの2番、まあ、飛球、こう避ける球って書いてあるんで、浅沼コーチの、まあ、いいところついてるなって思います。浅沼コーチ2番、まあ間違ってはないかもしれない。間違ってはいないかな。避ける球なんで、こうドッジボールですね。ドッジボール。すごいいい発想。いい発想。こういう発想。これは発想大事ですね。はい、次、堀コーチですね。ほぼほぼそのまま読んでる感じですね。1番、堀コーチの回答、陣長。2番は、急に書いて20世引っ張ってで、空欄ですね。3番、陽金って書いてますで、なぜか4番、なしってあるだけで、ラクランスって書いてあるんですねで、6番、一番ひどいのは6番ですね。これは多分、放送乗らないと思うんですけどこれまたふざけてる、ふざけたな。ふざけたな、ふざけたな。まあ、大谷コーチ、堀コーチには見せときます。こういうふうに書いてます。やるね。ふざけてなくて、だってこういう読み方って算数で習いました。やるね。まあ、算数はそうです。それ以外は知らないです。それ以外はまあ大丈夫でしょう。はい、じゃあ大谷コーチですね。8番の西売りですね。これ、またスイカ。これ2択だったのかどうかわかんないですけど、大谷コーチの回答ですね、これ。キュウリって書いてます。どっちでもないっていうね。何と迷ったの？なんかずっと言ってましたよね、なんかスイカかキュウリかなんか、どっち2択2択みたいな。これ何と迷ったんだ、これ。スイカとキュウリ迷ったんじゃないですかね。そうまあ、スイカとメロンとかならまだ話はわかるんですけど。それは英語であったやつ。はい、国語は以上です。はい。最後までご視聴ありがとうございました。チャンネル登録、グッドボタンお願いします。女子高生卓球スクールでは随時無料体験を行っております。概要欄の方に女子高生卓球スクールのホームページ貼っておりますので、ぜひクリックしてみてください。ではまたお会いしましょう。バイバイ。バイバイ。